ご覧いただきましてありがとうございます。賃貸部の先の内田です。本日は近鉄新放送の駅から徒歩圏内の 2LDK の賃貸アパートシティパル放送の1階をご紹介させていただきます。まず最初に紹介させていただくのは LDK のスペースとなっております。こちらですね、このように、広さも十分ございますので、ダイニングテーブルやソファーやテレビなどを置いていただいて、ご家族やまたご夫婦でゆったりとくつろいでいただくことができます。またこちらのリビングのスペースはこのように大きな窓が窓に面しておりまして、非常に明るいですし、ここからですね、このように1階ですので専用庭に出ることができます。専用にもかなり広くなっておりますので、物を置いたり、自由自在に使っていただけます。それではですね、こちらの洋室をご紹介させていただきます。こちらの洋室は、隣のリビングのスペースと段差もなく、そのまま本当に広げて使っていただければ非常に大きなスペースとなりますし、もちろんこのように間仕切りはしっかりとついておりますので、寝室などのプライベートなお部屋として使っていただくことも可能となっております。こちらの洋室にはですね、開けていただければかなり広々としたウォークインクローゼットがついております。服をかけるところもございますし、衣装ケースなど置いていただくこともできます。こちらは本当にそのままフリーに使っていただければ大変使い勝手のいい収納となっております。また先ほど の専用庭にですね、お洗濯物を干していただくんですけど、雨の日とかですね、このように、室内物干しの方もついておりますので、こちらでお洗濯物を干していただくこともできます。使わないときはすっきりと収納できるのが嬉しいですね。それではキッチンをご紹介させていただきます。キッチンは、人気のカウンターキッチンとなっております。このようにシンクも広々としておりますし、調理スペースもしっかりとございます。またコンロ置くスペースですね、あと換気扇の方も大きなものがついております。また釣り戸棚がこちらのところにないので、非常に開放感のあるキッチンとなっております。代わりに、後ろ側ですね、こちらの方に収納の方は設けてあるので、収納力の方を落とすことなく開放感のあるキッチンとなっております。またキッチン、作業中にですね、本当にすぐ手を伸ばして触れるところにですね、リモコン給湯ボタンですね、こちらついておりますので、しっかりとこちらで、作業していただけます。それから、キッチンのすぐ横のところにこのようにモニター付きのインターホンがついておりますので、セキュリティ性もかなり高いお部屋となっております。それではもう一つ洋室をご紹介させていただきます。はい、こちら洋室となっております。こちらも広さしっかりとございますので、ご夫婦の寝室や、お子様の子供部屋にぴったりのお部屋となっております。収納の方もこのように高さも奥行きもしっかりとあるクローゼットタイプとなっておりますので、しっかりと、衣服などは収納していただけます。また壁には服をかけるこういうものもついておりますし、非常に便利なお部屋となっております。それでは水回りをご紹介させていただきます。こちらです。まず洗面所ですね。洗面台は人気のシャンプードレッサーとなっております。このように左右にしっかりと物も置けますし、もちろん洗濯機は室内に置いていただけます。そしてお風呂ですね。お風呂には窓がついているので換気の方も十分、できます。広さもしっかりとございますし、シャワーなどはもちろん標準でついております。それからですね、こちらちょっと出ていただいたところ見にくいんですけど、こんな感じで収納がついております。そして玄関に行く途中ですね、お手洗いとなっております。そして最後玄関のスペースです。玄関のスペース、上下にしっかりと下駄箱がございまして、下に物を置いたりとかもできますので、非常に使い勝手のいい玄関となっております。はい、それではお部屋のご紹介はこれで終了いたします。気になる条件は賃貸のまさきのホームページをご覧ください。奈良のおもてなし、奈良心賃貸のまさきでは皆様のお部屋探しを全力でサポートいたします。ご視聴ありがとうございました。